柔らかく潰しめる。乗っていった。
でした。ありがとうございました。ごちゃになります。します。お疲れ様です。せっかくスタンプシートは貯めていただいてるんですけれども、このカード今年度今日までなんですね。でまた新しく4月から差し上げますので、ありがとうございます。